アングたる公孫円の野心は芝一族の英知によりついえた。その翌年、魏では皇帝宗英が没し、後継として宗法が即位。宗英の意思により芝居と曹操が新帝の補佐を託された。これに対し大将軍である曹操は芝居のさらなる台頭を危惧。芝居を疎んじ、自らが魏軍の実権を掌握せんと画策する。一方芝居は曹操を無能と断じ、その動きを静観していた。5年後、曹操は自身の実績を作るため蜀侵攻の軍を起こす。芝居は曹操からの出兵要請に対し自らの子らを送り出した。戦の中、軍略の良し悪しを見ることも若い者には経験となると。かくして芝氏、芝将、荷重、趙春華が高青山に立つ。かつて英傑が地位を競った漢中の峰々に若者たちは何を見るのか。この加工旅に任せておけばいい。もう少しなんとかならんのか。アホと見られるといらぬ厄介事を招く。今はお前しかいないだろう。それに俺は本物のアホだ。今はそうやってほうけた真似もいい。だがお前のその大気、じきに天下を受け止めることになろう。相変わらずだな。買いかぶるなって。師匠、お前の器必ずや目覚めさせてやる。どんな手を使ってもな。陣らしい陣もなく、策らしい策もない。これで勝てってのはひどいな。やる気か頭が足りなさすぎる。ま、俺が言うのもなんだけど。曹操はかつて旦那様のもとにいた無能。それが今や大将軍なんて、いよいよ葬儀も朽ちて倒れる時かしら。これが戦と陣と呼べるものか。ただ兵馬を並べただけではないか。そうそう、やはり愚物か。敵は国の外だけではないようだな。いやいやいや、なんだろうなこの感じ。ケツの座りが悪すぎるぞ。宗師の大将軍があれだもんな。そりゃ宴席のうちも風当たりきつくなるか。でも本当このままじゃまずいな。こんな布陣で勝つつもりだなんて笑えない冗談ね。芝居殿もこの場にはいらっしゃらない。私たちで何とかできればいいけど。お前が荷重か。夏季将軍のご子息だそうだな。俺のことは結構。それより曹操殿。ん？なんだ、申してみよう。この戦、ありえぬ様相なのがわからないな。正面からの総攻撃は下策の極みだ。何を申すか、この青二歳めが。
大祖曹操の代より葬儀の戦は覇者の戦、正面から敵を破るこそ覇者の道よ。お前はただ私に従えばよいのだ。分かったか。分かったならば行け。代を経れば志も失われるか。どうなっても知らんぞ。進め。王政山にこもる諸君を一掃するのだ。曹操が無能なのは分かるけど、自ら曹操を証明するご苦労なく戦は知略でするものと言い知るがよい。破れようと誰か私を助けよ。大将軍の窮地でやるぞ。Thank you.
てきたな。大将たる私に皆ついてまいれ。まともに撤退の指示もできないやつを敵伏せさせられたら、我が知略試させてもらおうか。踊りか、それでいい。思い知る。敵将、討ち取った。カジュ、お前が味方でよかったよ。我が知略の神髄、見せてくれる。それで、まだ区別だ。なんという武勇。敵将、討ち取った。戦は知略でするもの。見知るなよ。よくできたわね。私も誇らしいわ。魏軍が来たぞ。今だ。攻撃を開始せよ。私に隠された思いは、そこの機会逃しはしない。戻りか。私はセウス。あなたの命運もここまで。思い知る。踊り狂え。それでいい。で、次こそ。敵将、討ち取った。足を止めるでないぞ。大したものよ。誰か私を助けよ。大将軍の窮地であるぞ。やはり現れたな。ここで岩の餌食になれ。打ち取った。お、結構やるな。決してやしましょう。思い知る。
らわないここまでだ。自分の無駄さを思い知りました。さらに研鑽を積まなくては。敵将を殺し、討ち取った。やるな。これで奴を追う材料ができた。